ナイスショー。ナイスショー。ディフェンスディフェンス。あらおかえり。ありがとうね。なんて言った？自動販売機って言った？大丈夫？ナイスショー。ゆあちゃん。なんで？なんで？それで。ひわちゃんどうしたんだろうね。いきなりさ整えるからさ、金曜日でさかわいそうだよな。そうなんだよね。そうよ、キック勝ってんのなんとか。あとでママと行こう。なんでその顔、ママにそっくりなんだけど。危ね。
10秒。8、7、6、ナイスショー